はい、どうも皆さんこんにちは。全盲の YouTuber アナちゃんこと穴澤雄介です。チンアナゴのアナコです。本日は金曜日、チャレンジアナちゃんの時間です。君どうしたのこの帽子はどうしたの君。なんか違和感あるんだけど。はい、今日はですね、チャンネル視聴者のさっちゃんさんからのリクエストで、アナコハットをかぶるということで、これはカウボーイハットって感じのあれでもないね。な、一応君女の子だからちょっと女の子チックにしてみたの、うん、はい、似合ってるでしょうか。さっちゃんさんどうですか。はい、今日はですね、このチャレンジアナちゃん定番の企画です。心理テスト、ね、皆さんと心理テストにチャレンジしましょうということで、今日取り上げる本はこちらでございます。講談社から出ている大人の心理テスト。あ、ごめんなさい。ちいかわ大人の心理テスト。ね。うん。これこのチャレンジアナちゃんの時間で、ちいかわの心理テストの本、何回か取り上げましたけど、まあ、その大人版が出たみたいですね。はい。ということで、このちいかわ大人の心理テストの中から、これはと思うテストを選んでもらって、私アナちゃんと皆さんとでチャレンジするわけですが、今回ですね、チャンネル視聴者のナルピーさんからのリクエストで、なんかこう金運関係っていうかね、はい、うん、金運関係の心理テストみたいなのがあったら、ぜひ取り上げてほしいというリクエストをいただいたので、今日はそのようなテストを選んでもらっているはずですよ。はい、それでは本日の心理テストはどのようなものでしょうか。笛ラムネの練習をしていたら曲が吹けるようになりました。お、一体どんな曲は。 A スーパーヒット曲、うん、B 童謡、no、 C CM ソング、うん、D ラップ。ラップ。笛ラムネでラップって吹けるの。あ、でもあれ、あの輪っかみたいになってるやつでしょ、フラムネって。多分ね、あれそんなに音出ないような気がするから、むしろラップみたいなの方がいいのかなね、うん、あんまり明確な音階とか出せないような気がするんだけどね、あれね。でも私アナちゃんは何かな、そう、子供の頃ね、学校のハーモニカとかリコーダーとかで、その学校で習う曲とは別に何を吹いてたかというと、 CM ソングかな、うん、じゃあ私はね、 C の CM ソングにします。皆さんはどうですか、決まりましたか。さあ、それではそれぞれの答えを聞く前に、まずはこのテスト、何がわかる心理テストなのでしょうか。あなたにぴったりの在宅法がわかるよ。のもうまさにですね、まさにまさにぴったりの在宅法、気になりますねこれはね。はい、それでは、まずは A、 スーパーヒット曲を選んだあなた。イデコやニーサ、誰もが知っているヒット曲を選んだあなたは、うん、何事も真ん中を狙いたいタイプ。イデコやニーサなどの王道系資産運用が間違いないでしょう、うん、すぐにコツをつかんでしまって、気づけば周りからアドバイスを求められる存在に。ほう、それはすごいね。いいで、あ、君帽子が怒った。はい、怒っちゃったね。はい、それでは、B ですね、 B の童謡を選んだあなた。ふるさと納税や保険の見直し。なるほど、懐かしい童謡を選んだあなたは、うん、穏やかな癒し系タイプ。あ、ふるさと納税でほっこりするのもいいし、うん、保険の見直しで固定費を抑えるのもおすすめです。ハイリスクなギャンブルを狙うより、うん、のんびり地道に行くのが性に合うんですよね。なるほどね、これはなんとなくわかる気がするね、童謡でね、うん、いいんじゃないでしょうかね。はい、それでは、なんか嫌な予感がしてきたけど、では C ですね、CM ソングを選んだ私、そしてあなた。ポイ活。キャッチーな CM ソングを選んだあなたは、はい、お茶目で現実的なタイプ。
ポイ活はすでに日常化しているでしょうし、SNS で気軽に応募できる懸賞にもハマっているのでは？マイペースに続けていれば、いずれ大物が釣れるかも。何そういう懸賞とか応募するのをポイ活っていうの？ポイント活用のポイ活。ポイ活。ポイ活ね。すいません、私全然知りませんでした。ポイ活。ポイ活。へえ。全然やってないよ、私。ポイント。まあ、クレジットカードとかのポイントはダメ。誰でもそうだよね。そうだよね。あとは、もう普通に、マイレージとか。いや、それも普通か。大してやってないな。検証、昔はあのラジオの検証とかよく、でもね、割とラジオよく聞くので、そう、その簡単なクイズとかを送ってたりするかな。まあいいや。はい。じゃあ、もっと頑張ってみたいと思います、ポイ活。それでは最後に D ですね。ラップ D を選んだあなた。FX や仮想通貨。へぇ。ラップを選んだあなたは直感的なタイプ。うん、動きのあるものに惹かれやすいため、FX や仮想通貨に興味がありそう。へえ。とはいえ、最初から大勝負に出るのは危険。うん、まずは情報収集し、シミュレーションしてみましょう。シミュレーションしてみましょう。ということで、なるほどね。FX。なるほど。まあ、なんとなくラップだしね、わかるような気もするよね。はい、ということで皆さんの結果いかがでございましたでしょうか。よかったらコメント欄に書いて教えてください。チャンネル登録もよろしく。アナちゃんでした。